校長いらっしゃい。ちょうどね、クワッチが枠切れたけど、近かったから、そのまま止めちゃいました。すいません。埼玉県、20カ所心霊スポット回るまで帰れまてんのね。初日、9カ所目に向かってます。9カ所目は埼玉県羽生市。ちょっとね、住宅が多いからあんまり喋れないけど。でね、右側はお墓です。右側はお墓、見たことあるでしょ。総長多分見たことある。そうだね、そう言われれば雨上がってます。雨上がってます。なんか喋り方これ稲川淳二に似てきちゃった気がする。最近気のせいかな。両サイドがお墓なのでね、ちょっとあんまり映せないですけど、うわ夜中はやばいね。この前朝方だっけ来たの。そのうちここでね、電気みたいなバチバチって音がしたら教えてくださいね。前そういう現象がありました。滑舌はちょっと頑張ります。でちょっと先に撮りましょうか、写真を2枚。こっち側から1枚と向こう側から1枚と。上はね、伊勢崎線っぽいですね。東武伊勢崎線が上走ってるっぽいね。だから電車走ってる時間だとこう多分超うるさいと思う。行きますか。ちょっとまたね、電気系の音がしたら教えてください。バチバチ。固めの肩が感じ違いますけど大丈夫ですか。何あの光、反射してるだけ。反射してるだけかな。転落危険ってどこに？あ、これドブなんだ。ドブみたいのがあるね。またこちら側から見るとちょっと違った雰囲気に、レンガっぽくない。ちょっと撮影しますのでもう一回止めます。2枚目ね。
あ、ニコ生クルーズいらっしゃい。トンネル行こうか。今ちょっと写真撮ってました。ごめんなさい。怖いですか？早く墓に戻れ。この先墓なんですよ。このトンネルをね、抜けた先に墓がある。墓だからあまり映せないですけど。近いです。この先が霊園みたくなってます。ちょっと映せないけどね、あんまりお墓さんだから。こっち側はレンガなんだよね。なんでこっち側はレンガなのに。途中で塗り替えられてるのかな。これ塗り替えられてるのかな。よくそういえば考えてなかったけど、落書きがひどくて塗り替えられたんですかね。なんでだろうね。こっちから見るのと向こうから見るの雰囲気が違う。反響して聞こえた？なんでだろう。どっちが？やっぱ電磁波みたいな音するよ。気のせいかな。客がね、何だろう。今なんか女の声聞こえなかった。ここってなんで有名かっていうと、その多分お墓があるから霊道っぽくなってて、通り道になりやすいっていう噂だけだと思うんだよね。なんかここで見えた、おばあちゃんが見えたとか、そういうなんかレポートがあるんですけど、それでね、有名になってこうやって壁に落書きがめっちゃされて、本当におばあちゃんの墓あるどこですか？場所言ってくれればお参りしてきます。ここまでこんな書いてあることはね、前も言ったんだけど、1年以上の懲役、50万円以下の罰金って結構だからね。相当な落書きをされてたんですよ。あのよくさ、あのクオリティの高い、あの何文字だか分かんないけどさ、なんかダンスやってる人が書きそうな絵。あのこの前焼いたトンネル総長と行った時にも書いてあったんだけど、ああいうなんかクオリティが無駄に高い絵に。ああお線香車の中だよ。車の中にある。一応全貌を見ますか。一応全貌こんな感じですね。これさ、これ 1.5 メートルって書いてあるんだけど、 1.5 メートル以上あるよね。なんで？車だとってこと？あ、そっか、一番上の高さよりも、あれか、四角い車が入ってったら、1.5 メートルしか通れないのかな。人間だったら2メートルぐらいまで行けるから。
ね、車入れると思う、俺のワゴンあるなら。でもこの道に入ってこれない。多分この道に入ってこれない。耳キンってしてる？この道に入ってこれないね。向こう側の霊園の方からなら入ってこれるかもしれないけど、切り返せないの、逆に今度。バックで戻らなきゃいけない。キーンってする？あ、やっぱなんかこっちからの方が、怖いね。なんか吸い込まれそう。これね、もう一箇所ね、なんか今駐車場止めた公園があるんだけど、そこもなんかね、意外と怪しいんだよね。とりあえず、ここのあれをキーワード言いましょうか。トンネルの真ん中で。どっち向きがいいかな。お墓を前にした方がいい？お墓を背にした方がいい？お墓を背にした方がなんか嫌だな。こっち向きにしよう。今日ね、9カ所目でございます。埼玉県、心霊スポットね、20カ所頑張ろう企画、9カ所目でございますね。1つのスポットにつき、1文字ずつ、キーワードを言っていきます。そのキーワードはね、今、配信画面にある数字と一緒に覚えておいてください。今、9個目だから、9、丸9って書いてあると思います、配信のね、タイトルに。丸9が何のひらがなだったかということをね、覚えておいていただけると、1から順番にね、アルファベットじゃないや、ひらがなをね、読んでいくわけじゃありませんので、いろいろなランダムな数字を最後にお知らせしますから、そのランダムな数字をね、今メモったひらがなと置き換えて文章になるはずなので、それを一番最初に DM くれた方に豪華商品をプレゼントします。住所はいりません。メッセージが送れれば OK です。え？画面がバグったんだけど。タイム。画面が消えちゃった。ちょっと待ってね。またアプリ立ち上げてくる。戻りました。なんでいきなり真っ暗になった。コメントの欄残して。今戻りましたよね。大丈夫ですね、まあ、ということでね、そのクイズの答えは DM かメッセージ何か送ってくださいね。締め切りは20カ所行って放送終了してから3日間猶予があります。タイムシフト見て見てない放送でキーワードを集めていただければできるようにしてあります。ニコ生で20カ所、ふわっちで2日間で2カ所。ふわっちの方は一文字じゃなく単語を言います。その単語をね、メモっといてください。全部で22個最低でもね、ちょっと行く場所が増えたら増えるかもしれませんけど、今のところ22個で文章ができる予定です。いきますね。9箇所目。バイクか、バイクの音。9箇所目の文字はさです。埼玉のさ。OK ですか？寂しいの差です。
メモりましたか。まあ、今見てない方はね、タイムシフトでこれを確認してる方、タイムシフトでもね、メモっといてくださいね。タイムシフトが見れない方もいらっしゃいますので、その方のために YouTube で動画を、配信を動画キャップりますので、そのために3日間というね、1日じゃ多分できないので、それがね、動画上がってから丸1日見れるように時間を設定しましたので、3日以内に。あと走行距離のね、クイズもやってますので、行きましょうか。じゃあ9カ所目はね、羽生のお化けトンネルというところでした。名前がないんだけどね。最後にちょっとね、あの公園行ってみようかな。じゃあ、もうやっぱこっち側ちょっと雰囲気が違うね。そろそろ人が起きてくる時間かな。ちょっとね、もう一箇所ね、気になるところがあって。この前も気になったんだけど、もう朝だったからやめたんですけど。車に戻る間配信しますね。そしてね、じゃあ次行く場所ね、10カ所目。本日10カ所目、まだ間に合うよね。日の出まであと1時間20分あります。本日おそらく最後になっちゃうかもしれません。10カ所目、古代蓮の里というところです。でね、先玉古墳に近いですね、古代蓮の里。この前配信しようとしたらね、若者がいて配信できなくて、忍者城に逃げました。この場所です。まあおそらく、なかなかの時間が、あ、でもさっきのあれか、マックがあったって言ったところまで戻るぐらいだから、そんなでもないか。新聞配達の時間なんだ。そう、あのね、公園の駐車場に止めさせてもらってんだけど、今なんか深夜も開放されてて、もうすぐなんだけどね、ちょうどいい駐車場見つけたなと思ったんだけど、この前なんか約10分あるよね。ちょっと一回りしたいんだよね。気になってしょうがなくて。そんな広くない公園なんですけど、ちょっとおまけ的な感じでカウントされないけど、あ、水道あるかな。そこまでは分かんない。ここですね。今ね、橋が工事中なんですよね。前もそうだった。なんかね、この先に橋があるんだけど。前も工事してたのこれ。なんていう公園なんだろう。あっち側に東屋があるんだけど、
危ないね、渡れないんだよね。あの橋がないと。お、くっそでかいカエルが飛んでった今。びっくりした。くっそでかいカエルがいた。何？みんなカエルがこぞって飛んでいくんだけど、いけんの？虫に注意って書いてあるよ。マムシって出んの？泣いた。泣いて飛んでった。泣いて飛んでったのかな？泣いてやつが飛んでったのかわかんないけど。なんだこれ。なんかある。これがなんか。火災用水取り入れ口跡だって。どういうこと？水？火災用水、何それ。あ、これ土手登れるね。でもね、これ川沿いなんですよ。これ川を渡ったら憎き群馬の、この川の上がね、憎き群馬ですね。川の上じゃないの、川を渡った向こう側が群馬ですね。こんなことしてるから時間なくなっちゃうんだよね。早く行かないとね。とりあえず一回ちょっと土手上上がってみたい。どんな感じなのか。意外と、土手の上に来た。すごい見晴らしがいい。空気がうまいね、埼玉。ちょっとね、疲れちゃった今俺。頑張ったからさ、みんなあんま見てない時にダッシュしても、疲れ損じゃない？あの川の向こうは群馬です。この橋誰も渡ってないよ、車。車誰も渡ってないよ。橋があるんだけど、そこに。でっかい。結構多分でかい道の橋だよ、それ。車が一台も通ってない。誰も群馬なんか行きたくないみたい。群馬に行く用事がないのか。しょうがないね。静かだね。静かだねが綿だねに聞こえてきちゃう。もう病気だ。本当はね、こっから向こうの方に行くと、なんもない。羽生の上ってなんだっけ。あ、でも館林か。そうね、これね、今ね、向こうにね、あの橋が、あれか、電車かな？じゃあ。さっきのあのトンネルのとこか。車じゃない。そうだねえがな。そうだよ、あれ、車じゃないや。電車だ。そりゃ走ってるわけないわ。さっきのあの、トンネルの延長線上だ、あれ。そうね、あっちの下に、ね、もう一個トンネルがあるっぽいんですよ。歩く。その土手から降りたとこに。そこは別にお化けトンネルじゃないんだけど。そこも行こうかなって最初思ってたんですけど。時間がない。そうだね、電車走ってたら怖いよ。葛西。なんとか公園って書いてあった。最後もう一箇所行きますか。最後になるか分かんないけど、ね、ちょっと適当にカウントされない場所も配信行くかもしれないけど、とりあえず日の出までの制限時間まで次の場所に行かないと。次の場所を配信しないと、だから
5時20分までに着けばいいわけじゃないからね。意外と時間ないね。汚ねえな。異常なし。水ないね、ここ。水道なかった。そういえば水道ねえな、ここ。運動公園なのに水道がないの。水道ないわ。タコ入れか。てかさ、意外と来場者数増えてるのにコメントが少ないよね。意外といつもの30分枠と同じぐらい人数来てるの、50人くらい来てるのに。夜中なのに。そうそう、コメントありがとうございました。じゃあね、またふわっちに戻ります。9箇所目でした。次は古代蓮の里という場所に行きます。鳥四つです。ね、ありがとうございます。